はり理解できんな。お前に託して何になる。信頼など何も生まぬ。本当にそう思うか。ベジータの木をもらってもやはりジレン相手にスーパーサイヤ人ブルーでは。このままじゃまずいぞ。悟空がこれ以上痛めつけられる姿はもう見てられんわい。みんな最後の最後まで悟空を信じるんです。